昨夜もウミガメの夢を見た。これで同じ夢がもう1ヶ月続いたことになる。夢に出てくるウミガメは水の中で気持ちよさそうにゆっくり体を動かしていた。ものの本によれば、泳いでいるウミガメの夢というのは苦労がやってくる兆しなのだそうだ。はてさて、一体全体どんな苦労が私のところにやってくるというのだろう。ところで、私の鼻の下にはサインペンで書かれたような立派なひげが生えている。いつ頃から生えているのかというと、それは忘れてしまった。私のひげとウミガメの夢との間には何かしら関係があるらしいとあの人は言った。あの人とは森の中で出会った礼儀正しい肉屋である。彼はこの国でただ一人ユーモアがわかる弁護士でもあるらしい。手にしたお酒は彼の大事な六方全書。私が森に出かけた理由は、もう10年近く回っていない父親の様子を見に行くためだった。父親は私が物心つく頃に拳銃一丁とチーズ一切れを持って、教育者という名前のキノコを取りに出かけたまま行方知れずとなった。私は病気の母親が死ぬのを待って家を出た。赤い観覧車に乗って、旅の途中、黒いニーチェと呼ばれるボランティアの人に出会ったり、裸の測量技師に道を尋ねられたり、青い髪の見捨てられたお手伝いさんと世間話をしたりと、いろいろありながらも旅を終えることができたわけで、その時は心から嬉しくなってしまい、涙が少し溢れ出た。でも結局父親とは会えずじまいで、今じゃ私もこうして一人、拾ったウクレレ弾きながら何の苦労もなくお気楽な日々を過ごしている次第です。そういえば、いつの間にか私の顔からひげが消えていた。それからウミガメの夢も見なくなっていた。ならばと私は思い切って母の香水をかかとにつけることにした。